428、前回の続きからプレイしていきましょう。さて、どっちにしようかな。こんなところで話してる場合ではないんだけどさ、とりあえず犯人グループに気づかれたらまずい。申し訳ないが、ここはさっさと退散だ。ここにしようか。犯人グループに気づかれたらまずい。申し訳ないが、ここはさっさと退散だ。リーランドさん、すいませんが、捜査中ですので、詳しいことはお話できないんです。そうですか。いや、そうですよね。まあ、そうですよ。リーランドは目を伏せて、ん？この人本当にあれなのかな？知らないっていうか、関係者じゃないのかな？まあ、被害者だから関係者では、被害者っていうか、被害者の同僚だから、関係者ではあるんだけど。でも心配しないでください。捜査は確実に進んでいますから。はい、よろしくお願いします。カノはリーランドと別れると、再び外国人の尾行に戻った。これでいいのかな？びっくりした。あ。ポケットから携帯を取り出し、着信画面を見るとルミからだった。捜査中だと分かっていて2回も電話してくるのは変な。喫茶店で静雄と待っていて何かあったのだろうか。まあ、そんな長いこと待てんわな。迷惑だしな。どうしたの？カノは電話に出た。どうしたの？ではないだろう。電話の声はルミではなく、トスの聞いた男の声だった。まさか。カノは緊張して全身が硬くなっていくのを感じた。もしかして、お父さんでしょうか？お前にお父さんと言われる覚えはない。やだな、俺。定番のセリフだけど、きっぱりと言われた。いや、その、返す言葉がなくなった。娘と付き合っているそうだな。はい。かすれた声で答える。結婚も考えているとか。はい。そのことで一度お父さんとはゆっくり。だったらさっさと会いに来い。いつまで待たせるんだ。は？さっさと会いに行きたいのは山々だった。いや、だから仕事中だろ。いや、それが、もういい。口こもっていると怒ったような声で制された。お前に嘘やねん。では失礼。ちょっと待ってくださいよ。自分勝手になってたの。カノが焦っている電話の向こう側でルミの声がした。あ、でもそうなのかな。なんか、この父親もさ、なんか捜査中に電話とかかかってきて、出れなくて、なんか遅れたとか、そういうのがあったのかな。やだ、お父さん、勝手に人で携帯使わないでよ。お前のトイレが長いからだ。もう返して。ルミ。カノは落ち込んだ声を発した。深夜さん？お父さんが結婚を認めないって。めっちゃ落ち込んでる。ちょっとお父さん、深夜さんに何言ったのよ。なんだお前。深夜さんだなんて慣れ慣れしい。そんな付き合ってたらそんなもんだろう。あんな奴を下の名前で呼ぶな。あんな奴ってまだ会ってもいないじゃない。だから会ってやると言ってるだろう。いつまで待たせる気だ。え、言ってないの？仕事だって。電話の向こう側で二人が口論をし始めた。総額口を押さえていないようで、内容が全て聞こえてくる。罰が悪くなったカノは電話に向かって大声で謝った。ごめんルミ、悪いの俺だから喧嘩しないでくれ。大声で呼びかけられると慌ててルミが出た。こっちこそごめんなさい。何がごめんなさいだ。謝る必要などないぞ。まだ後ろで静雄が文句を言っている。お父さんには私から言っておくから、深夜さんを仕事に専念して。ありがとうルミ。胸が熱くなった。俺頑張るから。カノは電話を切るともう一度気合を入れ直した。いいのかな、わざわざ仕事に戻るように早くリーダーのさんとの話切り上げたのに。ルミのためにも、そしてもちろん人質のためにも、今は事件解決のことだけを考えるべきだ。長くなるぞ。でもこれ数メートル先には外国人が歩いている。まあ詳しいこと言えんってか言っちゃいけないんだろうけどさ、ダメなのかな。ちょっと長くなりそうなんだよねって言えばいいのに。いつクゼから確保の指示が出るかわからない。目立つだろうこれ。指示が出た瞬間に飛びかかれるように、カノは全身の神経を研ぎ澄ましていた。指揮車両から各捜査員、クゼから無線が入った。いよいよ確保か。ハチ公前でアタッシュケースを持ち去った男の身元が判明した。確保ではなかったものの重要な報告だった。名前はタリク・カラワン。
窃盗、薬物不法所持等の前科あり、渋谷を縄張りにする外国人犯罪グループの一員だ。クゼの言葉に加納の緊張はより高まった。この誘拐は狂言や素人の犯行ではない。そのことが今はっきりと示された。もう続くか。まあ、でも選択肢間違ってる場合もあるからな、今のやつ。誰かから飛んでこないといけないのか。今何分くらいだ。加納が11時55分か。もうあれだね、1時間の区切りで言うと終わりぐらいか。タマのバッドエンドって回避したんだっけ俺。でもアチ全然進んでないからな。タマのバッドエンドってなんだっけ、そもそもなんだっけ。頭の部分を外そうじゃなくて、あ、そうか、これ誰かがこいつらにこのビルの場所を教えたってやつだね。誰だろう、あっちかな。銃を向けられて、杖の男は淡々とした表情で拳銃をまっすぐに瞳へと向けた。どうして、どうして私を狙うの。怯えながら瞳は聞いたが、その問いには男は答えなかった。ストップ。瞳と銃口を結ぶ直線上にアチは割って入った。すごいな、俺無理だもん。手を大きく広げ男の前に立ちはだかる。何者だよあんた。アチの問いにも男は言葉を返さない。瞳、こいつ知ってるやつか。いえ、間近で見る男の顔はアチにも見覚えのないものだった。目的は何だ、金か。それなら俺ら追いかけても無駄だぜ。男の眉間に潮が寄った。アチはきつく男を睨んだ。男は小さく息を吐くと銃口をアチへと向けた。その鬼気迫る目つきを見れば相手が本気で撃とうとしていることはわかる。思わず後ずさると足元に転がっていたビール瓶がことりと小さく音を立てた。このままでは間違いなく撃たれてしまう。何とかして反撃のチャンスを見つけなければならない。ほんの少しでいい。相手のペースを乱しわずかな隙を生み出せれば、さっきの転がってるビール瓶蹴るとか、コナン君だったらやるよ。撃てよ、撃ってみろよ。あえて挑発するように声を荒げ、自分から一歩男の方へと踏み出した。こんなハッタリぐらいじゃ撃つ手がなかった。お、一瞬男は自分の懐に気を取られた。どうやら男の携帯電話が着信したようだ。その隙をついてアチは拳銃を奪おうと杖の男に飛びついた。ビール瓶を拾って殴りかかった。瞳を連れて逃げ出した。ああ、どれだろう。ビール瓶かな。その隙をついてアチはビール瓶を拾って殴りかかった。ギリギリのところで男はビール瓶をかわしたもののバランスを崩して大きく揺らけた。瞳、アチは瞳の手を取るとスナックの外で飛び出した。少しでも男が離れたいとアチは無我夢中で瞳の手を引いた。一歩裏通りに入れば入り組んだ路地や階段が多いのが渋谷の街だ。いざこうして逃げる身となると複雑な迷路の中を闇込みに走っているような気分を覚える。でも追ってこれてたもんな、杖のやつ。アチと瞳はいつの間にか青山方面の方にまで逃げていた。待って、え、アチさん待って。なんで青汁って書いてあるけど。瞳に声をかけられて我にか、めっちゃ青汁の登り立ってんな。登りというか青汁アピがすごいな。瞳に声をかけられて我に返った。あ、悪い、慌てて走っちまった。疲れた。アチが聞くと瞳は静かに首を振った。違うの、私道玄坂に行かないと。道玄坂、こんな非常事態だというのに何か用事でもあるんだろうか。アタシケースを渡すときに言われたんです。瞳に近づいてきた外国人はアタッシュケースを受け取る前につぶやいた。今から言う二つのことを守れ。周囲に怪しまれないように
顔には作り笑顔が張り付いている。まず道玄坂に止まっている青いワゴンに乗れ。ああ、それであれか、ひとみちゃんさらわれたって話なのか。ひとみは黙ってうなずいた。もう一つ、ワゴンに乗るまで警察や家族と接触するな。有無を言わせない冷たい口調だった。もしかしたらあの杖のやつとこの外国人の集団は別口なのかな。この二つを守れば姉を解放する。瞳が小さくうなずくと、外国人はひときわ大きな笑みを見せた。オーケー、金をいただこう。なんで金渡した上にそういうことまで聞かせようとするの。道玄坂の青いワゴン。話を聞くなりアチをうなった。さっきの警察とダメってそういうわけだったのか。ええ、瞳は気もそぞろという感じだ。そのワゴンに姉がいるんじゃないかと。そういうことなら早く行かないとな。絶対そういうことじゃないもんな。道玄坂に向かうとして問題は行き方だった。地元の人間さえあまり知らない道なら杖の男と出くわす危険も低いだろう。人通りの多い宮益坂から駅前を抜けるルートや六本木通りを避け、駅南側の路地裏、裏路地を使うのが良さそうだ。多少遠回りになるのは仕方がない。よし、ついてきてくれ。先に歩き出したアチの後、瞳は戸惑いながらついていった。あの、アチさん。申し訳なさそうな口調だった。めっちゃ落書き多いな、ここ。あ、気にしないでいいぜ。俺んち道玄坂なんだ。だから、俺的には家に帰るだけ。瞳に気を使わせないように軽く言った。ありがとうございます。瞳は頭を下げた。家に帰るだけで感謝されても困るんだけどな。イケメンだな。アチが口をすると瞳も小さく笑った。なお二人さん、ちょっといいか。あ、こいつらか。こいつらだ。人相の悪い二人が、男二人が声をかけてきた。その風貌は見るからに怪しい。こいつらに道を教えたんだな。アチ、いいやつだな。自然とアチが瞳を守るように前に出る。襲いかかってきたらすぐに反撃できる準備をした。教えてもらいたいことがあるんだけどな。男の一人が鋭い目つきで詰め寄ってきた。教えるって何？身構えながら尋ねた。野金ビルってどこにあるか知らねえか。何やらチラシのようなものを見ながら若い男の方が尋ねてくる。ダイエット食品の即売会場を探しているようだ。あ、でもそれだったら教えるか。なあ、知らねえかな。野金ビル。ビルの名前言われても普通知らんよな。野金ビルという名前に覚えが、あったんだ。確かセンター街にそんな名前のビルがあったはずだ。アチたちがこれから向かう道玄坂とほぼ同じ方向である。なるほどな。これで正直にセンター街の方向を指さしたからダメだったのか。これ大丈夫か。これ逆の方向言ったら後からお前違う方じゃないかって言われない。でも指さしたぐらいで、ね、いけたんだな。ついてこられると面倒だ。あっちはセンター街とは反対の方向を指さした。あっちだぜ。悪いな、手間取らせてありがとうよ。心が、胸が痛いよ。男たちは礼を言うと大通りの方へ歩いていった。ごめんな、客なんだそっち。二人は人通りの少ない、裏道を道玄坂へと歩いていた。渋谷にこんな道あったんですね。瞳が周囲を見渡しながら言う。まあな、俺のガキン頃の遊びはさ。この辺りは古ぼけた住宅とオフィスビルが隣り合わせになっている。地元の人でもない限りあまり足を運ばない場所だ。瞳は珍しいものを見るような目で渋谷川を見下ろしている。あ、川なんてあるんだ。宮益橋から天元寺橋までを流れる二級河川、江戸時代浮世絵師北斎の富嶽36景に描かれている。当時将軍に献上された蛍がこの渋谷川で採取されていたことからも昔の渋谷川は相当綺麗だったことがうかがえる。見る影もないだろうな。アチさんはずっと渋谷に？ああ、渋谷生まれの渋谷育ち。そう言うとアチは道端に落ちていたゴミを拾った。だからな、この街汚されとすげえ腹立ってさ、またゴミを拾う。で、仕事もしねえで毎日ゴミ拾い。何やってんだろうな俺。瞳はアチの顔をまじまじと見つめた。何？なんだよ。変わってますね、アチさんって。
そうか？言われてみれば仕事もしないで毎日ゴミ拾いなんて自分でも変わっているとは思う。しかし今さら途中で辞められない理由もあった。おい待てこら。突然静かな裏道に怒声が響いた。前方の路上で柄の悪い男たちが揉めている。お前らそれでも KOK か KOK KOK 遠藤アチを中心にできた渋谷で活動する若者グループ、今は西澤進という男はリーダーをしている。あー、じゃあここにもともといたっていうか頭張ってたんだな。激しく怒鳴っている男が一人の首を締め上げている。進さん、そうは言うけどよ、そばに立っている男たちは不服そうだ。組織まとめていくには金だっているんですよ。そうっすよ、アーチの野郎じゃあるまいし。もうちょっとヘッドが融通聞かせてくんねえと。ヘッド、組織の指導者、リーダーのことを、リーダーのこと。ここでは KOK のリーダー進むのことを指している。リーダー次第で組織のあり方が一変するため、人柄や資質はとても重要。リーダーはもうちょっと融通聞かせてくださいよなどと言われているうちはまだまだ努力が必要である。努力が必要って言うけど、あれでしょ、こいつらにとってはでしょ。アチもまあ同じ路線だったってことだよね。会話の中に聞き覚えのある名前が出て、瞳は思わずアチの顔を見上げた。アチは複雑そうな顔をして頭をかいている。うるせえ、俺の前でアチの名前出すんじゃねえ。セセムという男が話していると、ところにアチが声をかけた。お前会いたくない感じじゃない？進むくんにとっては。ああ、俺はなんだって。軽い調子でアチが話に割り込んだ。挨拶程度にもかかわらず、男たちの顔色が変わった。進む、道の真ん中で仲間ボコってんじゃねえよ。ボコって。ボコる、殴る、蹴るの暴行を加えてボコボコにするという意味。善良な一般市民の方々がビビるだろ。アチさん。進むが鋭い目で睨みつけてきた。気安く声をかけないでもらえます？仲悪いな。だな、分かったよ進む。アチは薄く笑いながら言った。進むって呼ぶのもやめてもらえますか？そう言うと進むはアチに背中を向けて歩き出した。他の連中が後に続くと、その場はアチと瞳だけになった。知り合いなんですか？瞳が聞いた。あいつ、西澤進って言うんだ。知り合いっていうか、昔のダチでさ。俺もあいつらと同じチームにいたんだけど、ちょっと前に抜けたんだ。アチが話しにくそうなので、瞳もそれ以上は聞かなかった。なんか仲違い、何してんの？はい、ということでここで一旦区切りましょうか。それではご視聴いただきましてありがとうございました。よければ次回もよろしくお願いいたします。